も食べたんじゃないの。じゃあ開けてみる？開けてみようか。ちょっと待って、開けてみよう。ほら、じゃん。お友達、新しいお友達。はい、すごい可愛いさくらんぼ。じゃあ、これチェリーパイたちほら。チェリーパイ。ねえ、チェリーパイ。いると。ちょっと待って。チェリーパイいると。はい、どうぞ。はい、どうぞ。チェリーパイどうぞ。濃いめにね、入れた。美味しい。うんね。かなり濃いめに入れたからちょうどいいね。アイスと一緒食べたら。はい、いただきます。サオスあるよ。どうぞですね。はい。あ、みこさん。夏のカレー。キーマカレーよ。美味しい。美味しい。アップル。まあ。美味しいね。お座りお利口さん。じゃんの。はい。じゃんどれする。マグロさん。はい、どうぞ。硬い。はい。買った。野菜って。夏野菜もね。結構。おいしい。いただきます。いただきます。焼きナス食べよう。焼きナス。ナス大きいよ。ネギつけて。鰹節たっぷり。美味しい？おいしい。トロトロ。トロトロ。ちょっと歯ごたえあるけど。ちょうど好き。これぐらいが。味しみしみなと。よかった。よかった。ご飯が進むね。いただきます。いただきます。おいしい。玉ねぎもね、結構味しみそうもんね。卵ふわふわ。トロトロやろ。ね。美味しい。おかわりある。おかわりあるよ。いただきます。いただきます。